今回はこちらの100均グッズ、 U ピンとウィッグを使ってアレンジしていきます。まずはじめに高めの位置でポニーテールを作ります。次に上に向かってねじります。ねじった毛束をポニーテールの結び目に巻きつけます。巻き終わりをピンで2箇所固定します。ピンをお団子の根元に垂直に刺しましょう。お団子をしっかり固定すると崩れにくくなりますよ。ウィッグの輪を広げお団子にかぶせます。次にウィッグをなじませピンで固定しましょう。仕上げに U ピンを刺します。正面から見える位置に刺すと華やかになりますよ。出来上がり。とっても簡単にできるので、ぜひお試しくださいね。